松下さん、おはようございます。おはようございます。今日はどんな動画でしょうか？今日はですね、実際にキャンプ場に来ていまして、当社のオレンジフェイスの焚き火台、こちらをですね組み立てて実際に調理をするところをみんなにご紹介していけたらなと思います。商品の開発から商品化までに約1年半ぐらいかかって出来上がった商品です。ぜひご覧ください。松下さん、はい、では実際にですね、この焚き火台の組み立てるポイントを教えてください。はい、まずですね、焚き火台のこの胴の部分、こちらが2枚あります。これをこのようにパイプの中ですね、こう差し込んで、こう置いてください。もうこれだけで手離せるようになります。でこの状態で次に足を下から入れまして上差し込むだけで、この五徳棒をどちらからでもいいです。こっちからでもこっちからでもいいので差し込んでもらったら、もうこれ持って反対側に回せます。で次にこちら側もですね、下から入れて上を刺す、五徳棒を入れる。これでもう焚き火台としてもう風のない時でしたらもうこのままでも使えるかなと思います。松下さん、はい、この焚き火台を開発する上で大事にしたポイントは何でしょうか？まず丈夫であることっていうのはすごく大切ですね。もう長持ちするような焚き火台を作りたかったというところ、あとは熱で負けないというところありますね。でそれと細かなパーツを極力減らしたい。私自身もキャンプに行って撤収の時にどっかに行っちゃって次組み立てよう思ったらなかったりしてですね、そういうことがないものにしたいなというのがありました。松下さん、はい、焚き火でのポイントを教えてください。はい、このオレンジフェイスの焚き火台、両サイドのカバーがこう簡単に外せますので、今日のようなこう風のない日なんかは外しておくと非常に火のつきがいいです。あとこの薪をねくべる時に上に鍋ありますよね。こうどこから入れようかってなりますけど、このサイドカバー外せますので、これを外しておくともう横から簡単にこう追加するっていうことがねできるというところがポイントです。今こちら側でですね、火のついた炭をこちら側に移しました。でこちら側ではチャコールトレイがありまして、炭の料理を行います。でこちら側では薪の料理ができるようにということで、同時に2つの調理ができるようになっています。今から実際に調理していきますので見ていってください。松下さん、はい、オレンジフェイスの焚き火台はどんな特徴がありますでしょうか？はい、この特徴といたしまして、今右側では火がついています。左側では薪にもうガンガンに火ついていますが、右側の炭では今ダッチオーブンの中でスペアリブのトマトソース煮ができています。そしてこの火力の強い薪の方ですね、こちら側では飯盒とかがこう適しています。薪の料理、飯盒ですねと炭の料理ということで、両方の調理が同時にできるのが特徴です。もう一つの特徴はですね、こちら側でこのポットハンガーで吊り下げ料理をしていますが、このダッチオーブンに対してのこの火力ですねをこのオリジナルフックで焦げそうな時に上に上げたり下に下ろしたりということで、火力調整が簡単に片手でできるというのが特徴です。さらにですね、このオレンジフェイスの焚き火台はこの頑丈なこのポットハンガーと、もちろんこの焚き火台そのものも丈夫なもんですから、上下に同時に調理をするっていうことができて、例えばこう家族4人とかで食べ盛りの子供なんかがいたりしたら、もう同時にいろんなもの食べたいじゃないですか。そういうので下ではピザを焼いて上ではシチューをやりながら、まだ向こうではご飯を炊いたりっていうことが同時にこの焚き火台1台でねできるようになっています。それ可能にしたのもやはりこのいろんなところでこう頑丈な部材を使っているからできるようになっています。松下さん、はい、オレンジフェイスの焚き火台はどんな人に使ってもらいたいですか？はい、このオレンジフェイスの焚き火台の開発のコンセプトとしても、やはり家族であったり仲間であったり、そういう人たちが一緒に焚き火台をこう囲ってですね、いい思い出を作ってもらいたい、そういう思いで作ってきました。ぜひ気になっていただけましたら概要欄からチェックしてみてください。